地徳寺の種まき桜。福島市の西部佐原にある地徳寺の一本桜は種まき桜と呼ばれ、地域に春の種まきの季節を知らせる桜として親しまれています。地徳寺は標高が比較的高いところにあり、桜越しに福島市内を一望することができます。